皆さん、こんにちは。SEK の遠藤です。今日の動画は、ストップ高銘柄。今日11銘柄ありましたけれども、明日有効かということで、まあ、前回いい反響がありましたので、まあ、第2弾ということでですね、ストップ高。明日使える銘柄はどれかと、翌日狙える銘柄をトレーダーが検証していこうということで、この動画を撮らせていただきます。もしこの内容がですね、皆さんよかったらぜひ高評価ボタン、いいねボタン押していただいて、あとはまあチャンネル登録ですね、まだの方はぜひ行ってください。また翌日用の注目銘柄ですね、これメール配信を今現在行っているものになります。ぜひ欲しいという方はこちらの概要欄からですね、リンク先クリックしていただいて、メールアドレスを登録していただければ毎日毎日銘柄を、翌日用の銘柄を毎日無料で行っているサービスになりますので、ご興味ある方はこちら登録をしていただいて受け取ってみてください。では今日11銘柄ありましたので、この銘柄を一つ一つ見ていきたいと思います。まず今日つけたですね、銘柄一つ目が5029サークレイスです。こちら朝9時24分にストップ高をつけた銘柄となります。出来高は304万株しっかりと入っておりますね。で、朝つけてから売りに押されてドスーンと落ちていったということで、まあ、上髭陰線。非常に明日用としてはよろしくない銘柄、よろしくないチャートの形になっております。明日もう一段下げる可能性もある銘柄ということで、この銘柄は追いかけないようにしてください。流れチャートのですね、対極的な目線の上ではないんですね。まだ下方向ということになっております。ちょっと上げたら、もう以前2000円台で持って、1000円台、2000円台で持ってる人たちが少し今日上げてきたところで、あ、もういいやということで、もう売っちゃおうということで、売られた。その形跡が今日チャートに現れているということになります。二つ目いきます。7042、アクセスグループホールディングス。今日ストップ高で終えております。出来高92万7700株。未約上の成木会長文文は48万5700株となっております。日足、チャート見ると非常に良いですね。今年の3月の上髭をいよいよ消化してきたというふうに見ることができるんですけど、さらにそのもうちょっとですね、スパンを長くしていただきますと、2021年の高値どころがあります。まあ、これ2000円手前なんですけれども、まあ、そこでですね、買いで持ってる人たちがやはり結構多いんですね。2021年の5月から6月にかけての蓋、これがですね、見られるんですね。ですので、まだまだ1500円から2000円手前でですね、買いで持ってる人たちが待ち構えてるんですね。ちょっとでも上がると。で、アクセスは明日ギャップアップでスタートすることが、まあ、確定とは言い難いレベルではありますけれども、上げてスタートする可能性は高い銘柄となります。ですので、上げたとしても、点々点ということになりますので、無理にこのアクセスグループ、明日は追いかけないようにしていただいた方が良い銘柄の一つということで、お伝えさせていただきます。そして、三つ目いきたいと思います。4891ティムス、薬品系ですね。定価株317円、今日、商い入ってますね。2653万2100株ということで、ただ大きな流れ、まあ、各移動平均線の向き見ていただいても、下を向いていますよね。下向きの移動平均線の下に今日ストップ高つけても位置しているということになりますので、明日これを、まあ、無理にトレードする必要は全くありません。さらに月足でですね、せっかくですと見ていただきますとですね、皆さんぜひ4891ティムス月足見てみてください。買えないですね。全くもって買えない銘柄となります。まあ、週で見ていただいても同様ですね。逆張りの買いは極めてリスクが高いということになりますので、ティムス、明日はやらないようにしていただくことを強くお勧めいたします。そして4銘柄目です。4014、カラダノート。今日出来高109万5300株。板がちょっと薄かったというのもありますけれどもね。まあ、それで今日ストップ高となっておりますが、先ほどお伝えしてきた銘柄同様、上値がちょっとまだ重い銘柄になります。まあ、2000円手前ぐらいで買いで持っている人たちも体ノート結構いますので、まあ、上場してから、上場したのが2020年の銘柄ですよね。その時2500円つけていて、その後、ずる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 、まあ、落下していった銘柄となります。まあ、底値で揉んでから反転傾向にはありますが、
明日、まあ、200勝分が36あるので、まあ、ギャップアップでスタート、もしくは、まあ、今日の終わり値付近からスタートしたとしても高値掴みとなってしまう危険性も明日はありますので、こういった銘柄にはエントリーはしないようにしてください。上蓋がある銘柄となります。そして5つ目、4488 AI インサイトです。2020年盛り上がった銘柄になりますね。大きく上昇をしていった銘柄、結局山をつけて沈んでいって、今日はまあ急騰という形でプラス 14.58% ストップ高をつけて着地をしております。この AI インサイドにしては出来高、今日はある方ですね、5540円、214,700、200勝分184,000株となっておりますが、これもですね、同様に過去の高値2万円ですとか3万円、4万円、5万円、6万円、7万円、8万円、9万円台で買いで持っている人たちもいます。まあ、ほぼ現物の方々なんですけれども、まだわからないですね。上蓋がありますので、もう一段上げたとしても、また再び売りに押される危険性も高い銘柄となりますので、AI インサイド無理に、まあ、積極的に買うのは危険ということでお伝えをさせていただきます。そして次、6銘柄目です。4316 BMAP 東証グロースの銘柄となります。ストップ高今日はつけました。5バーですね。1時25分にストップ高つけたんですけれども、見てください、上髭陰線買えないですね。結局今日もできるかこれだけ急増していて、上髭陰線、まあ、今日の安値割り込んだらもう売ってしまうというのも戦略もありですね。一旦の天井と見ることができます。過去 BMAP 遡って見ていただいてもよくお分かりになると思います。今日は商い伴っていますので、高値掴みがかなり多い銘柄となります。無理に買うことなく、明日もう平和にですね、過ごしていただければと思います。 BMAP 明日はちょっと買いは、まあ、ハイリスク、超ハイリスクと思ってください。そして次の銘柄いきたいと思います。ストップ高つけましたね。7214 GMB です。2798円、今日2時20分にストップ高をつけて、その後剥がれてつけて、剥がれてつけてを何回も繰り返しました。まあ、結局ストップ高となっております。今月の上髭出来高伴った上髭陰線ですね、まあ、大陰線、これをですね消化しつつあります。まだまだ3000円どころでですね高値掴んでいる人たちもいますが、ようやくさらに上昇していきそうな兆しも見えてきました。まあ、売り方の買い戻しも誘いながらの上げということで、今日できたかともらっていますね。新規の買い物も結構多く入ってきております。で、明日のストップ高に関しましては、今日2798円ですので、明日の上限は500円ですね。つまり3298円がストップ高で、直近の高値の頃3000超えておりますけれども、直近の高値は3015円ですので、まだまだ買えるということですね。先日見ていたときには一旦の天井と見ておりましたけれども、しっかりと買いも入ってきておりますので、シフト、まあ、方向を変えてですね、買い戦略ということで明日見ていきたいと思います。この銘柄はいいですね。上髭を消化する強さがあれば OK ということで見させていただきます。そして次、6666リバーエレテック、8銘柄目スタンダードの銘柄となります。まあ、見てもう一発で分かりますね、買えないという銘柄になります。今日は商いに伴って陽線出してストップ高つけておりますが、ストップ高剥がれて着地をしております。上から下方向に向かって移動平均線が推移していると、まあ、週月両方で見ていただいてもなかなか買うことが難しいと、まあ、考えられないというふうに思われる方がほとんどだと思います。こういった銘柄に手を出して利益確定してしまうと、間違った成功事例、成功体験となってしまいますので、この銘柄明日は無理にやらないこと、これをお勧めいたします。そして続きいきます。5025、9銘柄目ですね。マーキュリーリアルテックイノベーターです。今日ストップ高、買い替えのまま進みました。できるか13,600、200勝分多いですね。216,400株となっております。明日もストップ高つける可能性もこの調子だとですねあるんですけれども、まあ、つけてから剥がれるか、あるいはストップ高近くで寄って一旦つけて大きな陰線を出すかということで、いずれにしてもですね、この銘柄上値のまだ重い銘柄となっております。まあ、大体1500円から2000円のところで買いで持っている人たちも多い銘柄となりますので、まあ、無理にこの銘柄トレードするということは控えていただいた方が吉であるというふうに判断いたします。そして10銘柄目、6309ともえ工業、今日ストップ高会計入るまま2967円、ストップ高 20.26% で終えております。43,100株の出来高、少ないですね。
それでもできるか多く見えますね。200兆分8万8700株。この銘柄は日々いかに誰も見られてないかというのがよくわかる銘柄となります。まあ、人気化するには相当時間がかかりそうな銘柄ということで、まず商いが伴っていないという時点でそのままなしということになります。この銘柄はプライム市場の銘柄ではありますけれども、明日はなしというふうに見ていただくことをお勧めいたします。でそして最後、11銘柄目。9241FLM フューチャーリンクネットワークになります。今日ストップ高をつけました。1671円、ストップ高会計のまま着帳したと。プラス 21.88%、 200兆分が多いですね。74万5500株となっております。もう一段加速する可能性は明日考えられますけれども、まだまだですね、上値4000円台、まあ、3000円台、4000円台で高値掴んでいる投資家が一人多い銘柄となりますので、積極的な買いというのはですね、明日以降も控えていただくことをお勧めいたします。以上、11銘柄についてテクニカルチャート分析をさせていただきました。でこれ11銘柄の中でですね、明日じゃあ有効かどうかという銘柄は、まあ、条件付きで1銘柄7214の GMB のみとなります。 GMB 以外の銘柄ですね、皆さん今日まできたこともないながらさらに上昇トレンドが継続している銘柄などありましたら、そちらの銘柄と合わせていただいて明日の候補銘柄として見るようにしてください。本日は今日ストップ高をつけた銘柄は明日有効かということで今日お話をさせていただきました。明日狙える銘柄を検証させていただきましたので、ぜひ皆さん参考にしてください。まあ、皆さんのいいねボタン、あとチャンネル登録、そしてメール配信ですね、ご好評いただいておりますので、まだの方はぜひ今すぐリンク先からメールアドレスを登録して翌日以降の注目銘柄受け取ってください。では本日はここまでとさせていただきます。それでは皆さんお疲れ様でした。またお会いしましょう。失礼いたします。